い、このコーナーはゲストさんにとって人生のターニングポイントとなった様々な縁エピソードをもとに今の自分へとつながる素敵なお話を聞いていこうというコーナーです。はい、それでは原田ちゃんが今回紹介してくれるエンカウントは何でしょうか。はい、今回私が紹介するエンカウントはこちらでーす、バイブルとの出会い。お、バイブル、うん、あれかな、さっき言ってた、なんだろう、そう、私の聖書、うん、バイブル、聖書、ブリーチこれに限るなと思う、うんうんうん、本当にその、うん、なんだろう、本当に好きなの私、うん、本当に好きで、うん、もうこの世界に入りたいと思ったきっかけそのものだから、うん、すごい、あの好き、このバイブルのおかげで私は今こうしてここに立ってるんだなって思う、うん、じゃあそのきっかけをくれたさ、うん、病院の男の子すごい、ね、そう、ね、すごいよね、運命だよね、原田家にブリーチという文化を入れてくれた感謝だ ね、 ね、すごく感謝だし、うん、運命的だと思ってる、うんうんうん、ブリーチの何が好きなの、うん、何が好き、何が好きか、うん、全部好きなんだけど、そうだね、なんていうの、うん、そのキャラクターがさ、やっぱりいっぱい出てくるんだけど、うん、その一人一人がすごいフィーチャーされてて、うんうんうん、キャラも立ってるし、うん、キャラクターソングとかもすごい豊富だったの、うん、あ、あれキャラソングあるんだ、そうなの、ブリーチ、へー、それがね、すごく嬉しくて、うん、なんか一人一人がもう戦って正義に向かって頑張ってるっていうか、一人一人その芯を持って戦ってる感じがね、すごい好きなの、うん、そうなんだ、え、特に好きなキャラはいるの、ね、うん、五番隊の稲森ももちゃんっていう子が好きなんだけど、うんうんうん、その子は、うん、その隊長っていう方がいてね、五番隊には、うん、でその隊長っていう上司に、うん、憧れているんだけど、うん、結局裏切られてしまうみたいな、うんうん、その悲しい子で、すごいそれが応援したくなるんです、はい、ビジュアル見たらわかるかな、どうだろう、なんか結構あ、うん、みたいな感じの方がいらっしゃるんだけど、 それはなんでなの、ね、でもね、多分そういう過去があったからっていうの、あ、そっかそっか、そう、過去が結構切ないからね、そっかそっか、あってなっちゃうと思う、なるほどね、おーね、不憫なんだ、不憫なんだね、そっかそっか、ほう、あ、さっき言ってた覚えた長い名前や技名は今も言えますか、ね、うん、じゃあ一人言うね、あ、大前田日光太郎衛門吉あやめのすけ丸千代さん、おー、なんかすごい、え、それ略してなんて言うの、大前田丸千代さん、二番隊のね、うん、人なんだけど、長っ、覚えてた、びっくりした今、すごい、大前田、そこしか覚えてない、ね、大前田、ね、前田みたいな、それは中学の時に覚えたから今覚えてるの、うん、そう、何回もね、うん、復習したりしてたから違う勉強じゃん、そう、真剣ゼミはやめたのに、うん、そういう勉強ばっかりしてたから、うん、はかどるよね、好きなものはね、はかどってた、すごい、でも私も鈴宮春日の、うんうん、永田由紀ちゃんのセリフとかめっちゃ練習してたのあった、うん、中学の時に、言える、この銀河を統括する情報統合子年体によって作られた対有機生命体コンタクト用ヒューマノイドインターフェース、それが私、すごいすごいね、言えるんだね、やっぱ学生の時の、うん、なんかアニメとか漫画って覚えてるもんだね、記憶がね、濃いからね、ね、いやいや、すごいね、うん、うん、でもこの人以外にも長いのはいっぱい出てくるものなの、ブリーチは、そうだね、うん、結構カタカナ語が多いから、カタカナ語、うんうん、カタカナの方がいっぱい出てきたりもするから、そうだね、覚えてた、うんうん、あとはその技を出す時のさ、うんうん、なんていうの、これで技が出るみたいな暗号みたいなのを覚えたりはしてた、それはね、今覚えてないんだけど、え、それで技出そうとしたりはしなかったの、なんかこれさ、うん、すごい恥ずかしい話なんだけどさ、うん、何私は瞬間移動しようとしてた、ほうほう、うん、ね、うん、瞬歩っていう技があって、うん、シュッてなんか瞬間移動ができる技があったんだけど、目をつぶってパッて開けたらできると思ってた、うん、怖いで、学校行く途中とかにこうやってシュッてやって、うん、シュッシュッて怖い、や
やってたの。でもなんか、あるあるって。ある？やってる人いるらしいよ。え、結構わかるって言ってるね。ね、嬉しい。みんなやってたんだ。